こんばんは。はじめまして。私の名前はジマスイロハムブルミヤワンと申します。ジマスと呼ばれています。よろしくお願いします。生きている人形、先生だった。そして皆さん、今日私は生きている人形という題名で喋りします。皆さん、人形を知っていますか？人形は動きません、話しません、考えません、夢も持っていません。生きているように見えても、本当は生きていません。では、人間はどうでしょうか？もし勉強しなければ、もし努力しなければ、もし夢を持たなければ、人間も生きている人形になります。体は生きている。でも、心は動いていない。考えない。目指す未来がない。それは本当に生きていると言えるでしょうか？日本語はただの言葉ではありません。日本語は考える力、夢を持つ力、未来を作る力です。日本語を学ぶことで、私たちは文化を知り、歴を知り、努力の大切さを知ります。日本語を学ぶことは、言葉を学ぶことだけではありません。生き方を学ぶことです。人間としてどう生きるかを学ぶことです。もし私たちが勉強をやめたら、夢を捨てたら、努力をやめたら、私たちは生きている人形になります。でも学び続ければ、努力し続ければ、夢を持って生きれば、皆さん、生きている人形になってはいけません。夢を持ってください。学んでください。努力してください。そして日本語を学んで未来を開いてください。本当に生きている人間になりましょう。生きている人形ではなく、ご清聴ありがとうございました。以上です。失礼します。